人犠牲にしても、うん、多分全部だね、うん、多分3歳の頃だと思います。お父さんがサッカーをしていたので一緒に遊べて楽しいっていうことを思ってました。そうですね、多くのコーチに私は背が低かったりとか身体能力が高い方ではなかったので通用しないと言われていました。私はサッカーに全てをかけていましたので、多分全てのことをサッカーに捧げていました。何を犠牲にしても、うん、多分全部だね、うん、私はうまくいかない時には必ずこうやめてしまおうかというか、これ以上やってもダメなんじゃないかっていうふうに思うことはありましたけど、そういう時にはやっぱり近くにチームメートがいたり一緒に戦えるチームメートがいることをこう心に持つと、よしまた頑張ろう、大きな結果を残そうというふうに思いました。本当にチームスポーツだと思うので、誰かが上手くてもダメですし、誰かが飛び抜けててもダメなので、とにかくチームのために全員が戦ってほしいと思っています。それと同時にたくさんのチームメートがその身体能力であったりとか身長ではなくサッカーはみんなでやるものだとたくさん教えてくれたと思うので、それはすごく誇らしく思っています。自分にとってはまあ宝物みたいな存在です。